今買えるちいかわグッズを紹介していきます。はい、ちいかわフレンズめっちゃかわいいの。はい、再販してたからめちゃめちゃ売ってました。全種類集められた。ほら超かわいい、すごい。まだ開封してない。そしてこれがまたあったからもう一回追加で買ったやつ、超かわいい。次の動画で開封していきます。これはあの被ってるやつを開封したやつ。次、島村で売ってたスマホリング、かわいい。これパジャマシリーズ揃えられなかったけどこんだけ売ってました。富士屋で売ってるダロワイヨのチョコレートの缶、そしてこれもまだまだキディランドとかで売ってるキャンディーが入ってる瓶、ヌードルストッパー、めちゃかわいい。これがね意外にもちっちゃかったのでサイズをやっていきます。セリアに売ってるインテリアミニフィギュアみたいなやつ、100均のやつだから超買いやすい。しかもかなりねクオリティが高くて、100円ならまあガチャより安いしいいかな。全部買ってきた。はい、1種類ずつ後で開封していきます。あとこれもアクリルとスタンプも100均、かわいい、なかなかかわいい。でこれもまだまだビレバンとかに売ってるかも、リップクリーム、これめっちゃかわいい、これ超気に入ってる、3人とも欲しかったな。これも100均のクリアファイル、かわいい、かわいい。見た時に種類はありました。他あるかわかんないな、種類か。あとはプチキャン今売ってます。開けた、かわいい。ちいかわグミシールが入っているやつとカレー、 UFO キャッチャーのぬいぐるみ、かわいい、討伐を持ってる。で100均のクリアポーチ、これもね結構使い勝手がいい。でシールで、これは今入ってる、ちょっと前に入ってた8割のでっかいぬいぐるみとコップ、かわいい。コップはねいただきました。100均の巾着、これもなかなかかわいくてね使えそう。でガチャガチャのやつ、かわいいめっちゃかわいい。まあねすごい地味に高いからちょっとね買いづらいけど、これも100均のお薬手帳、セリアに売ってました。これシール、かわいい、すごいかわいい、いっぱい入ってる、30枚入り結構入ってるね。でこれは普通のショップで買いました、キディランドに売ってると思います。でこれ最近発売したパペット、これもね開封しちゃって種類はこんな感じ、10種類、もう超かわいくて、パジャマ、パジャマじゃなくてこれ欲しかった、かわいい。けど出たのはウサギとちいかわと8割のパジャマ、ちいかわだけちょっと揃ってないのが残念。まあいっか。あとは島村のこの靴、サンダル、めっちゃ可愛いんだよこれ、とあのなんか掛け布団と枕カバー買いました。もう使ってるからまあ紹介しなくてもいいか。そんな感じ、もう可愛すぎてね、ちいかわハマりすぎてやばいです。こんな感じです、めちゃ可愛いね。今このグッズたちは多分買えると思う、可愛い。そんな感じでした、ちいかわ紹介。